ということで今準決勝に残っているプレイヤーは、グリクスデルバが3名、ミラクルが1名、はい、スタンダードは4色エネルギーを3名が選択していて、残り1人がラブナプレットと、まあ、どっかで見たような。そうですね、やはりエネルギー強しと。いやいやいや、ラムナプレットも強いから中村さんはラムナプレット推しということで。僕ラムナプ派ですね。ただラムナプと強いラムナプと強いエネルギーが戦った場合、エネルギーが勝つ派なので、やはり最終的にはエネルギーがチャンピオン。まあ、無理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 本当。まあ完璧な、ね、エネルギーにやっぱり勝てないですから、ね、なかなか今日のエネルギーには勝てない。さあどちらも7枚ですかね。1ターン目小林選手のデルバーから試合が始まりました。河合選手も、すぐにフェッチを切っているので、ドロー操作なり総プロなりのアクションがあるのではないかと。どっちかわら行きますかね、うん、あ、白を選択したってことはもう、うん、そうですね、ソードトゥープロワース剣を好きにでしたっけ。剣かな、剣を食う。あれで月の剣なんだ。剣なんです。へ、辞書変換で出てこないんで、なんていうことだ。まあ、ただデイズをケアして2ターン目にっていうのも考えられる。確かに、まあ、城平地を用意したので、もう確定でそれではあるというのは分かるんですけど、どのタイミングでやるかなというところでしょうか。ここもパス。どちらかというともみ消しをケアしたんですかね。このタイミングでフェッチで手札にちょっと総プロが見当たらないように見えるので、もしかするともみ消しを匂わせた的な感じでしょうか。すみません、すっかり忘れてたんですが、我々デッキリストを持っている。なんとおやおや。そうですね、もみ消しをケアして先々と平地を持ってきたというように見えることは見えますね、うん、でホースオブビルで打ち消し。あ、そうです、小林選手は4枚もみ消しが入っているので、川合選手はもうフェッチを、そのマナがないうちに積極的にキャストしていたと。失礼いたしました。で島を置いて、なかなか思い切りましたね。そうですね、手札に対抗呪文を最初から持ってたように見えたので、はい、対抗呪文をしたいというようなのもあるとは思うのですが、もうどの道デイズに引っかかるターンでは打たないという決意の表れかもしれません、ね、確かに確かに、まあ、だから対抗呪文を打つとしたら3ターン目以降っても心に決めて1ターン目のフェッチランドを終えた可能性はあるのかなと、うん、さて、小林選手は当然グリクスデルバーなので、はい、目くらましも4枚、うんうん、しっかり入っているので、じゃあ、まあ初めの 1,2 ターンはもうそこら辺をケアしてすごくゆっくりと。そうですね、川井選手は常に1マナ以上起こして。小林さん的には相手がそういう動きをしているというのはもう分かりますから、だいぶ踏み込んだ、うん、これ攻撃した方がいいとかないですか。うん、そうですね、言ってもそうですけど、もしかすると手札に何かもみ消しなりなんなりを構えている可能性はありますね。河合選手の墓地には土地が1枚あるので、今しぎれのシャーマンは何かしらの色物を生み出すことができます。レガシー難しいですね。そうですね、河合選手はしかしもうレガシーの猛者として知られているので、はい、小林選手がそんな中でもレガシーを選んだというのは、はい、自信の表れかなと思いますけどね、うん、この後に読んでも剣を好きに打ってこないということはなさそうではありますね。そうですね、ここまで放置していることはないと思うので、結構、ま、そうですね、前のターン、小林選手のターンエンドに絶好のタイミングで打てたので、それをしなかったというのは、まあ、普通に考えたらないですよね。そうですね、うん、あーでもどうなんだろう、呪文貫きを警戒とか入ってるのかな。1枚だけ入ってます。なるほど、いや1枚だとケアしないな、ね、デッキリストはもう分かってる。そうですね、お互いデッキリストを見た上で、小林選手がこのマッチを、レガシーに決定したということで、うん、そうですね、デイズケアはしますけど多分貫きケアまではしないかなという印象なので。そうですね、1枚出しのカードをずっとケアして動くことはなかなか難しいので、さて攻撃、まあ、ワンスルーですか。今ただちょうど、キャントリップでソード2プロシャスを引いたようには見えました。ただ、まあ、ここでずっともみ消しケアで動いていたので、ちょっと
手札に今刺されに行くわけにはいかないっていう感じじゃないでしょうか。手札に一応罠の端があるので、はいはいはい、反抗は比較的将来的には止まりそうなんですが、ちょっと手札がね土地がここで止まるようだと消費しきれないので、ターンエンド。さあシアンを追放してもう2ターンクロックですかね、盤面だけでも、はいはい、でアップキープに。さあデルバのチェックが終わったタイミングで何か動きがあるか。そうですね、追放して5点ゲインで1点、ライフが10。シューマカ近そうなような気がしますが。そうですね、河合選手がまあこのままフェッチを切らないようであると小林選手の手札にもみ消しが余り続けるので、はい、そうなると、週末の奇跡効果をもみ消されてしまうと。もう小林選手もこれほどライフが詰まっていると結構それも狙っているとは思うんですが、はい、結構八方塞がりかな、ありそうですが、そうですね、もう土地を切ってももみ消しされてしまうし、置いてこれ置くかどうか悩んでるのは、もう対戦ってここまでウエストランドを使うタイミングがなかったので、はい、置いて何も使わずに壊されるとマナを損してしまうので、はい、手札に今次の土地がないので、それだったら次のターンに置くかどうかっていうのを悩んでると思います。ただもみ消しのケアとかもあると結構、うん、そうですね、もうやらざるを得ない感はありますけどね。ライフはだいぶ詰まってますからね。さあそしてここでデルバーがフォースオブウィルを切って変身。ただ場にはフェッチランド、小林選手の場にはフェッチランドがあるので、このフォースオブウィルを、そのまま引くのかフェッチして違うカードと変えるのか。で、ね、でここでもみ消しを打たせたいみたいな感じですね。でこれで青い呪文がなくなったのでフェッチを、ね、小林選手としてはトップをリフレッシュしてドローできるように。ドローさせてからとかはダメだったんですかね。ちょっとその辺の判断難しいですけどね。これだと小林選手にただ選択肢が生まれただけのようには見えてしまいますが、小林選手のあそこは追放領域です。アンコをキャストするときに、追放していたカードの上に乗っけてます。さあそして3点、3で残りが4。もう裏で死んでしまう状態ですね。手札には稲妻があるんです。さあこれを防げるのはフォースオブウィルのみなんですが、フォースオブウィルは支払うときに1点のコストライフを支払うので、すごいあっという間に終わっちゃいましたね。そうですね、電撃戦でしたね。小林選手もけど本当にもうレガシーを選んだだけあってレガシーに慣れてそうな感じですね。そうですね、プレーも早いですし、でお互い慣れてますね。だからサイドボードプランも多分迷いなしみたいな感じでかなりあっさり決まってましたね。サイドまだないです、次から。あ、そうだ、ごめん。そりゃそうだわ。今言ったのに。さっきしかももうね、疲れてるのよ、ほんごめんね。はい、そんな茶番を挟みつつ。許してください。河合選手は一旦目、基本地形から爆薬、かなりいいスタートダッシュを。一方で、アンダーグラウンド C からの、結構ゆっくりした立ち上がりに見えます ね。ただ小林選手 もう即座にキーパーしてたので手札自体は悪くないんだと思います。不毛の大地で破壊して、まあ、事実上ターンを飛ばしている感じ、まあ、デイズかな、デイズケア。ちょっと河合選手、はい、1本目もきちんとウエストランド考えて動いてたりしてたので、はい、まあ、この段階で基本特殊機を置いてるってことは他に土地がないような感じがします、ね、そうですね。だいぶボルカニックアイランドを壊しに行かせたみたいな感じはありましたよね。まあ、メインボードに関してはおそらく赤いカードは1枚も入っていないと思うので、で土地の心配は現状でなさそう。そうですね、しっかり引き込めましたね。どうでしょうね。まあ、2点クロックはしばらく放置しておいて、まあ、河合さんとしては、時間を長引かせれば有利になっていくので、はい、これツンドラから使っていくとかないですか。うん、まあ、このターンはもうウエストランドされても大した被害がないというか。なるほど、
まあ、2点クロックであれば問題ないかみたいな感じなんでしょうね。そうですね、まあ、あとはちょっともみ消しがあるので、はい、いつ起動するか、手札のソード2プロシャスをいつ打つか、ちょっとこの小林選手が爆薬を警戒して動いてないのかが河合選手のそうですね視点からちょっと分かりづらいので、ここまでマナが伸びきってしまうと奇跡側のターンのように見えますね。これはもうけどもみ消し持ってる宣言ですよねこの状態でキャストするということは。でそれに対してまあまあ別に良さそうなものですけどね、もう一回もみ消しあるみたいな感じで、うん、今のフェッチランドはまさしくそんな感じでしたよね、はい、で渦巻く知識をして週末を積み込んでかなという印象ですね。そうですね、あのフルアートは試案ですね、プロモバージョンさあブレインストーム1、2、3、いいですね、フォースオイルもしっかり引き込めて次の週末に向けて、はい、ちょここでうっかり週末引いちゃった場合って確かブレインストームの1枚目だとトリガーするんでしたっけ。あのそのターンの最初のドローだったら何でも大丈夫です。で戻さなかったらそのまま。なるほどなるほど。さあ河合選手がマナを使う前に待っているのはもみ消しがありますかというマナ押し払って、そうですね、もみ消しはなかったのでマナ押し払ってくださいとちょっとめんどくさいで白マナ払って打ちますようにフォースオブイルでフォースオブイル。さあ河合選手もこれにはフォースオブイルで即応。そりゃフォースオブイルってついに日本語されたんでしたっけ。日本語化して意志の力で合ってる。意志の力になりました。おー、何だったっけ、ヴィンテージマスターズ。いやヴィンテージマスターズはリアルにはないはず、エターナルマスターズ。うんうん。さあそして呪文の応酬が続きます。小林選手もみ消しも持ってたっぽいので最初もみ消しから入ってもよかったように見えますけどね。ちょっとダメージクロックを失うのはかなり痛手なので。そうですね、もみ消しフォースビルの2段構えでもよかったかもしれません。これでだいぶ河合さん有利なように見えます ね。 そうですね、ダメージもほとんど入ってない状態でゲームが長引き始めたので、やっぱり左側の小林選手のデッキは土地を咎めるカードがそれなりの枚数スロットを取っちゃってるので、目くらましであったり雲の大地であったりもみ消しっていうのは主に そうですね、その土地を縛りにいっている、まあ、奇跡相手にはその週末を消すことができるので、うん、まあ、ここまで来ちゃうと全く用をなしてない。そうです、ね、無駄カードが多い状態になっちゃってますよね。もう今フォースオブウィルで目くらまし切るのも悩まなかったように、ここまでターンが進んでしまうとちょっと、はい、そうですね、そうですね、もうがぜん河合さんペースですね。渦巻く知識からの、うん、さあ手札にはフェッチランドあります。そうですね、しっかりシャッフルすることはできます。さあ墓地を追放して、追放してゲルマクの暗黒からのウエストランドで1マナ立たせてからの暗黒に、そうですね、剣を好きに。さあそして総員の同士が見えましたが、これ総員の同士確か持ってませんでした。一回ブレインで戻してるのかな。こう、うーん、なるほど。おお、これには、あ、確かに持ってますね、呪文貫き。なのでこのターンは総裁から行こうと決めてたんでしょうね、多分。なるほど。でまあここで満を持してみたいな形で行かない。先に除去優先ですか。ああ、まあ確かに剣をスキニーが無効化されちゃうの で、 そうです、ね、このターンは優先させるみたいな。シギレのシャーマンで追放されてしまうともう打つことができなくなるので今のうちに。そうですね。さあそして次のターンからは河合さんが、総員の同士を出して攻撃に移り始めると、もう小林選手は完全に息切れしてしまっているので、うん、
ここから逆転するためには例えばゲルマクのアンコを2枚目を出すとか、真の名の宿敵ですかね、一番いいのは。あ、そうですね、そういえばそういうカードありましたね。そうです、1枚だけなんですけど採用されているので、はい、それが一番明確な。一応ライフが15なので5ターンクロック、ぴったり5ターンクロック。おー、罠の橋。ただこれはメンタ落とすんですが、河合選手のトップには総員の同士が眠っている。このターン引いたかどうかは分かりませんが、次には確実にスナップキャスターが攻撃。罠の橋がちょっと自分の攻撃を妨害してしまう、阻害してしまうので、ちょっと置くかどうか悩んで見えましたが、まあ、まあまあまあ一応そうですね、総員の同士で1と2をの間を行き来するような感じで進めていくっていうことですよね、うん、これおそらく。ちょっと直前に思考囲い打たれたのもあって、また手札会が来たら、うん、っていうのは考えたと思いますけどね、うん、さあ手札が総員の同士と何か、おそらくフラスターストーム、うん、これ日本語名なんて言うんですか。狼狽の嵐です。おお、なぜかこういうカードだけ知っているなぜなぜかわからないです。あ、よくあれ辞書で打つからですね。そう、そういえばなんか最近急に狼狽の嵐がお買い得になってませんでした。あ、そうですね、あれも、何かしらの新セットに。アイコニックマスターズ。そうです、もう詳しいですねでしょ何の時間やねんっていういやや、はりここはね、そうハレルヤの犬らしく商品 PR に余念がなくいこうかなとさあ、河合選手は総員の同士で、狼狽の嵐を打ってトークンを出すこともできたんですが、そうですね、まあ、どのみち除去されるだけなので今使うところではないかなと。まあ、コラガンの命令のような重い呪文も、そうですね、現状ちょっと気になるところではあるので。ですし、春章魔導士がこのまま攻撃し続けるためには手札を1にしておかないと、1から2になって使うみたいな感じを続けたいということでしょうね。さあ、時計の針が静かに進むようになりましたが、現状、春章対しぎれいなので小林選手少しライフもね、ライフはけど全く同点か、最後小林選手の方が一旦速くなると思うんで、うん、メインで起動できる分、はい、ただまあシギレは一番きついですよね。なんでシギレ引かれちゃったのかなみたいな、結構殺してますよね。3体目とかじゃないですか。そうですね、2匹目か3体目か。1回ただあのライブラリの下に戻してフェッチしてるんで、はいはい、帰ってきた。そうですね、ライブラリの中にはまだ3枚眠っていたと思います、うん、さあここで何かしらのカードを追放して2点。そうですね、まずソープラありますかと。ソープラなかったので違うカードに切り替えて、うんうん、さあただ、河合選手の場には総裁も着地してしまったので、ドキドキの時間ってやつですね。さあ、まあ、この構えは 100% アンコウですね。あ、まあ、でもこのアンコウって罠の橋の餌食みたいな、まあ、一応ダメージが止まるのか。そうですね、ブロッカーとして、はい、贅沢な話ですから大絶賛活躍してしまうと、まあ、その間に脇が、おポーテント。川井選手としてはいずれにせよ、はい、シギレイには触らなきゃいけなくて、今ちょうど、ターミナスが見えたので。見えました。ターミナスがあるんだったらもうターミナス週末ですか。週末春章の魔導士土地だったので、次のポーテントのアップキープのドローでここで奇跡が誘発します。あれ、松本 A さんどうしたんですか。 A さんも急に犬道に目覚めたんですかね。しかもなんか中途半端じゃないですか、これどこに媚び打ってるのかよくわからないですねすごい公式に媚びを打っているのか、まあ、それとも我々に追随しているのか、うん、難しいところ。さあ、小林選手ここにフォースオブウィルで答えたんですが、重ねていろいろやってますね河合選手も、はい、フォースオブウィルで即応しました。これもしかするとちょっと小林さん奇跡をもみ消しできるの、もみ消しできますよね。僕が間違ってるかもしれないですけど、ちなみに僕わかりません多分あの誘発型能力なんで、はい、その奇跡っていうのを打ち消すことができると思うんですけど、今のウィルの使い方だともしかしたら そこのルールが、うん、まあ、なんとなくできそう。誘発でトリガーして、でそのトリガーを打ち消すとただのドロー扱いになるみたいな感じですよね。その奇跡っていうノールが解決しないんで、1マナで唱えるっていうのが選べないはずなんですよ、うんうん、まあ、ただの相手の場合に6マナとかある場合は普通にキャストされるので
おお、ナチュラル。しかもブレインストーム一番欲しかったカードじゃないですか。そうですね、もうこれ持っておけばある程度相手の呪文を好きなタイミングで消すことができるので、はい、さあ小林選手はちょっと乗り越えなければいけないハードルが、そうですね、あまりに高い。いやでもすごいですね、今カウンターデッキに罠の足が入ってる時代ですか。まあ、けどこれは多分河合選手かなり独自の味付けかなと思います。なるほど、珍しいです。少なくともメインボードはなかなかマジックオンラインとかでは見たことがないので。あ、そうですね、失礼しました。確かに総裁 の1マナはよくめくれるので、それをケアしてもみ消しではなくフォースオブウィルを使ったという判断も確かにありそうですね。なるほど、まあ、実際さっき1マナ消されてますし、1がとにかく多いんで、ね、そうですね、ドロー操作が全部1マナ、ね、結構入ってますね。10枚くらいは入ってる。もっと入ってると思います。もっと入ってる。おお。春章だけでコツコツと。カラカス。さあもうこうなると。あ、でも目が死んでいない、本体行ってますよね。可愛い選手けども今。はい。悩みもせず通しましたね。もうこんならどうでもいいと、トップを見せることの方が大事っていう判断ですかね。総裁も誘発もしませんでしたよね。もう確かに、だもうこんならどうでもいいと、まあ、10から7ですからね、うんうん、まあ稲妻3発食らわないと死なない計算ではある。多分ですけど小林選手としてはライブラリトップを確認したかったんだと思うんですよ、はい、だから河合選手がめくりすらしなかったのは、うんうん、うわーってなってる。そうですね、良くも悪くも。さあそしてもうこれ確定で1になってしまって、はい、さあそしてさらにライブラリを操作して、なんかもう全てあるような。そうですね、ライブラリの上には終末と、ソードトゥープロシャスとプレディクトで、プレディクトを自身に向けて打つといつでも1マナに変えることができます、はい、うん、でこれでとうとうサイドボードですね。そうですね、ここからサイドボードです。プレディクト相手か、相手に打つとライブラリトップが、うん、なくなるので、剣を好きにが上に来て、うんうん、1マナをロックできると。さあそしてここからサイドボード、さあ、小林選手の先手で始まる3本目、ここからはサイドボードが入ってます、はい、さて小林さんの先行で赤レーハー見えますね。そうですね、妨害手段はいっぱいありそうなんですが、クロックがあるかどうか。さあただもみ消し入ったデッキとは本当に慣れてないとやりづらいですよね。そうですよね、これ行くときには全員がフェッチフェッチみたいな感じになんか誘ってますよね、もみ消す全員みたいな。河合、ね、まあ、選手からするとここにスタックでフェッチをして、小林選手がフェッチを切って、はい、不要牌を1枚引くんだったらまあいいかなと、ここしかないかなと。この状態先にフェッチランドを切らせると、小林選手はブレインストームで戻した2枚のうち1枚は最低でも引くことになるので、ね、ここでも平地から来ましたね。そうですね、さあもう1枚も切るのか。もう1枚切るのであれば島からみたいな気がするんですが、そういうことはないんですか。これはけど OK しましたね。なんかちょっとこれでターンをパスされたりアップキープまで引っ張られると嫌な感じという気がしますが、ブレインストームがあるけど確かに白マナを優先しましたね、まあ、白の方が確保が難しいというのはあると思うんですけど、フェッチランドが全部青絡みで島は調達に困らないと。で一応ツンドラを持っているので、渦巻く知識は打てるし、うん、問題ないかみたいな感じなのかな。まあ先に切った方が島を持ってこれない方のフェッチだったので、やっぱりその基本地形でその初めの数ターンは運営していくというのが基本線、うん、そうですね、なのでここら辺はもうウエストランドを使わせたいというよりか土地がなさそうな感じはしますよね。さあそして小林選手はしっかりこれをウエストランドで妨害していきます。で、まあ、それに合わせて渦巻く知識を打っていく。お、ここでフェッチランド OK が出ました。もう島でしょうね。からのどうするんだろう。
確か手札にプレディクトまであったのでブレインストームからプレディクトまで行きたいのかもしれないですね、はい、不要牌を戻してこのターンは目くらましはケアせずみたいな感じですか。そう、土地がないんで純粋に。さあまずはスタックの渦巻く知識、これに OK を出してで壊れてくださいと壊れましたからの、うん、だけどこれ土地を引くことができない。確かにこのターンは動かないかもしれないですね。次のターンで良くなったんで2枚目に週末乗っけてると思うんですが今はそれは必要なそうなので、まあ、ただ手札がもう豊富にあって次からも動くんだったらそうですね。別に1対1交換を重ねていくだけで問題はなさそうに見えるのですが、まあ、そうですね、まあ、目くらましあってもカードの総枚数で今河合さんの方が上なので、うん、どんなカードでも1対1交換をし続けてたらその残りの2枚くらいで勝ってるよというようなことですよね。僕こっちの方が僕の知ってるマジックですね、うん、ひたすらアドバンテージですりつぶしていく。さあ小林選手、ここでフェッチを切ったのでまずはベンデリオンから入りますかね。さあここでようやくダメージクロックとなる対応でベンデリオン。なるほど。で手札をチェックしてライブラリートップにはいらないカードがあるからこれでいるカードをいや、一応カード2枚積んでるんでちょっとね、プレディクトを妨害するには至らないので、あでもこのライブラリートップ一番上が一番いらないカードですよね普通に考えたら、まあ、そうですね。で、まあ、それをその引かせることによって2番目の欲し実際欲しかったカードをみたいなことですか。難しい。いやそれはないと ただ単純にデイズを打つと思うんですけど、まあ、その前にマナがあるうちにベンデリオンを出しておきたいっていうのが一番だと思いますけど。なるほど。多分いずれにせよデイズはしそうですけどね、まあ、ちょっと総員の同士があるんで悩ましいところですけど、総員の同士とかを抜いておいてでそうすると総裁が通りますよね。そうですね。ちょっと手札1位ばっかりなので結構総裁も大惨事。さあ総裁を抜いてでからのデイズ、はい、さあこれでようやくダメージクロックが出て、なるほど、まあ、ここで例えば意志の力を使ってくれれば問題は、おおで、さあ読んでましたよとここまでの展開を。これはけどプレディクトした後なんでたまたまかな本当に。あプレディクトでされたのか、うん、そうですね。なのでターミナスを積んでおいたので、はい、さあこうなると河合さんのペースですね、2本目と同じくゲームが長引き始めたので、で、河合選手手札も強いので、うんうん、河合選手としてはちょっとダメージクロックがない状態で妨害手段を抱えていてもそうですよね打開できないので、さあここから河合選手は妨害手段がすべて時間がそうですね、その時間を与えればそのうち解決する類のものなのでグレンハのようなしっかり、後半戦でも力を発揮するものもあるんですが辛いところですね。その土地と1枚土地1枚との交換にしかならないもみ消しやそう常に1マナ立たせられると全く意味のない目くらましみたいなのは引けば引くだけ後半戦は損になっていく。さあ一応ここでダメージクロックは手に入りそうです。デルバーですかね。手札に除去カードがないのは確認済み。そうですね、さっきの時点ではありませんでした。さあとにかくクロックが、はい、手札は何枚とまだたくさん。さあけど爆薬がありますね。爆薬に対して回答策みたいなのは今のところなさそうです。じゃあ、まあ、これは1対1交換で消えていく運命みたいなとこですかね。出してから起動していいでここでも島ですか平地、うん、
応白白があれですね、手札にあの議会の評決を今引いたので、はい、なるほどなるほど。ここもけどスムーズですよね、もみ消しのチェックの仕方というかそうですね、もういついかなるところからでも悩ましに行く。さあ、まあ、とりあえずアップキープの誘発を見てみようと、はい、まあここは知ってたと。でここでドローの前にもみ消しあるのと、うん、ドローはできないですよね、まだ手札にはないので流れますよと。でドローしましたから自分に2枚削ってワンドローを、そうですね、解決してから墓地に落ちると。レガシーはちょっと墓地の順番を変えちゃいけないというルールがあって、はい、まあその昔マジックにはね今日も実際シャローグレーブデッキ活躍してたんで、おお惜しかったんです。最後 ID できればトップ8っていうラインだったんですけど ID できずに、はい、ちょっとトップ8には残れなかったんですけど。シャドーグレーブか、懐かしい。フューチャーで1キル、カバレージフューチャーで1キルを、うん、おー1キル昨日のカバレージテキストの方は、思考囲いからの完璧な1キルでしたね。思考囲いからペタル、ダークリチャール、エントゥーム、シャローグレーブ、グリスルブランドでもう1回ストーム、ストーム最後テンドリルなんですよ。おお、はい、確かデッキテクが取られてたと思うのでそっちもぜひご覧になってみてください。はい、さあそして小林選手ようやく待望のアンコ、うん、さあ手札に妨害手段は、たくさんあるのでこれをしっかり守りきることができれば。そうですね、ただ手札の総枚数で言えばもう圧倒的に河合さんの方が多い状態ですね。さあ河合選手には一応総員の同士で仕掛けるというパターンもあるので、はい、まあ、おそらくですけど小林選手の手札がこんな感じだろうなというのは予想できていると思うので、ここまでずっと動きがなかったんで。そうですね、まあ、サイドボードがやっぱりこういう感じになりやすいので、まあ、それを踏まえた上で、はい、どうせなんかイジイジしてるめくらましとかが残ってるんでしょうみたいなとかも分かると思いますし、これで剣を好きにありましたっけ確かなんか剣を好きにをしたいなというように見えますよね。うん、これは OK と。いや違いますかね、スタックでみたいな感じですか。うん、そうですね、小林選手が今春章の魔導士に対してあ解決してそうですね。あ、解決してない。赤霊派を老媒の嵐、ストームが 1,2,2 かな、合計で3、まあ、ちょうどみたいな感じでしょうか。でそれに対して老媒返し、狼狽が今回は4回 1,2,3,4 かな、全部狼狽にじゃないですか。狼狽あれなんです、あの 2,1,1 ってやると、はい、河合さんのも1個だけ残るんで、はい、なかなかにめんどくさい。で今は河合選手のフェッチがスタックに乗ってて、はい、この後島か何かを持ってくると墓地にあるスペルを唱えられる状態。なるほど。で小林選手もここで1万払ったので、はい、その残った狼狽の嵐が今消えて、はい、これで狼狽の嵐が全て総裁する形ですかね。なので春章が打ち消されてフェッチランドが解決する。はい、めんどくさい。そうですね、グレンハが消えてでフェッチが解決します。さあただこれで小林選手の手札をかなり攻めることには成功したので次のターン、はい、河合選手は総員の同士なり除去なりを、おっともうこれでアンコはどうとでもなりそうですね。そうですね、
議会の採決、議会の評決警察、採決警察。そういえばこれのバグって直ったんですか？あ、もう大丈夫です。さすがに。さあ小林選手はもうほぼ全てのリソースを使ってこれをなんとか守りきりました。そして重たい5点が、さすがにそろそろ息切れでしょうと思うのですが、あとだす、つながりましたね、ここのブレインストーンをトップデッキからシアンとブレインストーンを引き込んで息切れしてない状態に、フェッチランド、そうですね、もう一ターンはダメージが当てれそうな感じで。さあただ河合選手の手札に総員の同士がいるのは、かなり前のベンデリオンで判明しているので、はい、さあしぎれは見えますね。3枚ともスベルに見えましたが、これはそのまま100点満点の3枚ですか。もし高額おお、いいですね。これどうするんですかね。難しそう。総員の同士、罠の端、もう1枚はターミナスですか。ターミナスちょっと見えないです。一番下が総員の同士と罠の端は見えますが、そうです、一番下はちょっとどれか分かりづらい。これ結構どういうゲームプラン取るんですか。罠の端を抜くことにして、うん、まあ、仮に総員の同士からスペルをキャストされたとしても、はい、総員の同士のトークンがチャンプするだけなんで、なるほど、なるほど、ここで途中で終末をさせて、さあしかし小林選手は、トップにシギレーが積んであったのでこれをキャストして残り6点を削りに行きます。さあ河合選手はここからシギレーを上回る速度で攻撃できるか。なんか今渦巻く知識っぽいのを引いてたような、すごいスタック。いやこれ赤レーハとかなんかないと。あ、すごいです、渋い縛き方です。ここで、はい、多分バニーだ時の能力をもみ消し。おお、すごい。さあこれでしぎれを残すことに成功して、これはあっちゃーですね。もみ消しやりおる、これ効きますね。残り6点、そうですね、オモウラ合わせて実質このターンしかもうほとんど残ってないですね。しかもベンデリオンボンダーそのままですか。いや下に置くりましたね、送らない方がよくない。あ、ドローした時か。そうそう、ドローした時なので。さあ、そうですね、見事に、はい、おお、すごいですね。途中までかなり長引いてたので奇跡がゲームを掌握するかと思いましたが、小林選手がしっかりアンコを引き込んで、はい、河合選手の除去を、そうですね、抑え切って勝利しました。なんか河合さんのデッキはなんやかんや言ってやっぱりコントロールなので、マリガン厳しそう、枚数要求、枚数というか土地をある程度要求してそうな。もうこういう喋りをしているから、まあ、バレてると思いますが、全く、はい、レガシーについてはやっていないので、今津村さんにおんぶに抱っこ状態でございます。僕もなかなか最近はできてないので、まあ、でもせっかくなんで、ね、チームシリーズはレガシーを担当してやりたいところですが、はい、ちなみに京都はもう決まってるんですか。チームは、はい、ファイナルラストサムライのチームメイトの広沢君と、はい、元ハレルヤプロズの大沢さんで参加予定です。さあもうお互い1ターン目からしっかり動いて、そうですね、なんか先ほどのすごいゆったりした展開とは打って変わって、なんかコントロール対ビートダウンというような戦いになってますね。1点はどうしてからの、この辺はけど本当に、はい、難しいですね。もみ消しが入った相手にいつ爆薬を起動するのか、うんうんうん、これ3枚目の土地がツンドラで困ったなということでしょうか。結構いろいろな選択肢がありそうですね。そうですね、まあ、ただ基本的にはやっぱりデイズをケアしてっていうのは念頭に置いてるのかなという気はしますけど、はい、これはいらないと見てからフェッチを起動。さあまあ変身してないので特に急いで起動する理由も今のところはないのかなと。そうですね、まあ、1点クロックであればね、そうですね、問題はないかなという。3になったらちょっと起動するか考えてもいいと思いますが、さあここでメンデリオンを、はい、赤レイハですか。
ん、攻撃はしなかった、ちょっと忘れてたみたいです、多分エンドって言った瞬間に気づいた感じでした、ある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 で、ここで総裁が、総裁はさすがにきついですよね。そうですね、やっぱ1マナが主体のデッキで1マナはよく消えると評判なので、はい、さあそしてまだデルバーがひっくり返らない、苦しい、さあ河合さんギリギリなんですけど毎ターン土地を引いてるのでなんとか、そうですね、しかもいい感じの、そうですね、ここでブレインストーンも多分、今ちらっと見えたので起動してもいいかと。で島ですか、そうですね、徹底的にで、まずはパスめくってください。からの、まあ、いいでしょう的な、なかなかめくれませんね珍しいですね、こんなに変身しないのは。めくらないし、かといって土地でもないという感じっぽい。デルバーフクロウって引いたみたいですね、この2ターン。なるほど。さあここでついに爆薬を起動。これはもうさすがに河合さんのペースなように見えますが、そうです、今回は総裁がありますからね。お願いフクロウ。ブレインストーム渦巻く知識で2を乗っけて、河合さん的にはその隙間に1を通せるかみたいな感じでしょうか。あれなんですよね、おお引いた、2マナが多分持ってなかったんですよね。ですよね。なのでここで無事に2マナ目を、2マナのカードを引くことができて、こいつを打ち消すことができます。まあそれは、まあ、おそらくここまでは予想された動きなんじゃないでしょうか。いや、ああ土地を引けてないのでしょうがなしみたいな感じなんでしょうかね。で知ってるよと。でも結構これ結構土地欲しそうに見えるんですが、そんなこともない。もう基本的にはデイズ引っかからなくなったら、わわわナチュラル、そして構えやすい、動詞も出るよと。これはもうそうですね、はい、やはり総裁というカードは本当に6枚どうかな。さあシギレありますかね。シギレ、呪文ハメあたりは見えましたが、さあ一旦シギレから、シギレから、まあ、鉄の石で基本地形からのポーテント、まあさすがに自分でしょうね。そうですね。さあただ小林選手手札にはレオボルトがあるように見えますが、これが着地してしまうようなことがあると。さすがにレオボルトはすごいですか。あれはお化けですね特にシギレが残ってるっていうのもあって、まあ、このターン、はい、まあ、ちょっとデイズケアかもしれないんで除去がないかどうか分かりづらいですが、さあただ上には除去がありそうですね。議会の採決は見えました。議会の採決対象に取ってないですね。そうなんですよね。あれは投票をして、パーマネント1個選ぶみたいな感じなので、レオボルトの能力を誘発させることなく追放することができます。頼む土地引けみたいな感じでしょうか。引かない、引けない、あちゃこれも攻撃にはいかない。そうですね、やっぱり今もうブラフであっても何であっても、手札に今呪文貫き、うんうん、呪文ハメか、はい、呪文ハメがあるのでそれも加味して、島を置いてからの、さすがにこれ相手、自分、いやいや難しいですね。なんかとても相手に打ちたい気分なんだけど、まあただちょっと、お、相手に打ちそうですね。だって、まあ、そうですね、土地を遅らせることにはかなりの意味があるので、うん、さあそしてない、なんなら終わったまである、これ。いやただ河合選手もちょっとまあ場に出てるパーマネントに対してはしっかり対処しなきゃいけなくて、今ターミナスは多分ないので、はい、そうですね。で自分にポンダー、まあ、これもシャーなし、シャッフル、うん、
とりあえず河合さん的には3ターンにわたって土地がないのが分かったのはかなり大きな情報ですね。そうですね。さあ手札には除去もしっかりあるので次からちょっとずつ場に干渉しながらできればターミナスがいいと思うんですが、でアップキープにハイドローを反転させた、他の候補がデルバーと思考囲いだったのでデルバーを先に乗っけると一旦の変身は避けることができるんですけど、はい、次のターン一緒に変身してしまうので、うんうん、さあ、対戦相手の小林選手のトップにあと2回土地がないことは分かっているんですが、エンドでここでも2点を吸いに行かない、行った場合平地を持ってこられますよね。そうですね。あんで平地を持ってこられると、うん、いろんな方法でいろんな目に遭いそうだからさすがにそこは許さないと。ただ川合選手もここでしっかり行きましたね。アップキープに、はい、動きを止めてここで呪文をキャストします。まあ、カウンターされるにしても一番隙がない展開タイミングで、そうですね、まあ、むしろカウンターしてほしいでしょうね。そうすると表側の次の自分のメインフェーズの呪文がほぼ確定で通るので、まあ、ただちょっと他が弱いんでクリーチャーに干渉する手段がほとんどないので、はい、できればこれは通ってほしいと思います。さあそして無事に通りました。でドローしていいかアタック。ここまでも完全に河合さんが知っているカードの、そうですね。さあただターミナスはないんですが徐々に徐々に、うーん、1体ちょっとデルバーが、まあ、あのプレディクトがあるんで次のターンへいらないカードを落としつつドローを進めて1体除去して、はい、で小林選手で次のトップが思考囲いなんでそれを両倍の嵐でしのいで、はい、瞬章があると全部除去れるんですけどちょっと今のところ1体だけ残っちゃいそうですね。そうですね、もう9点6点くらいまではしょうがないみたいな感じでしょうか。まあ、サイド5なんで、ね、ちょっと火力に関しては関与でもいいかなと思うので、はい、さあそしてドローして、あでも疑似界の氷結ありませんでした。あるかな、そういうの同士があるのは見えた気がするんですが、あの白いカードがもしかすると除去かもしれませんね。あれが除去だとしたらもう河合さんのペースですね。除去してお、こう思考囲い落としましたね。どうですか、ここは土地引かれない方がいいと思ったので。そうですね、あっとついにやつが来ましたか。さあしかし小林選手土地は引けなかったんですけどデルバーは変身しました。はい、さあしかし河合選手ここで必殺のカードが登場するか、うん、まあ、必殺のカードなくても勝ちそうですけど、そうそうですね、ちょっと土地の差が何でもござれみたいな。さあまずはライフを温存する、はい、これはあれですね、ウエストランドされた場合に白白が、ちょっと出なくなるので、さあこれはローバイも打っていきそうですけどね、うん、そうですね、うん、通して、これはもう次のターンのバックトゥーベーシックスを絶対通そうと、ジェイスもありえますし、まあ、基本に変えれローバイの嵐でカウンターみたいなのでゲームセット感がしますね。手札にあるパーマネントすごいですからね全部ゲームを決めるぐらい強い。さあそして小林選手どっちも置けない、そしてここにカウンターが合わせれない。なんならファイロブラストは打って通ればいけるんですが、ここでディスカード。さあそして河合選手先ほどのこれが通ったのならこれも通るんでしょうみたいな、まあ、通らなくてもなんなら嵐狼狽の嵐持ってますよみたいな。そうですね、もう早速検問ですね。さあ下に送ったということは土地だったんでしょう。さすがにこれはあとわあ総裁まで3回やって決着でしょうか、4回か。もうこうなってしまうと、はい、ここで決着となりました。最後は河合選手が先手のジンクスを打ち破り、はい、
最後ちょっと、ね、決勝進出ですね。途中が小林選手止まってしまいましたが、